ヒミカリーのミュージックパイロット。こんばんは、カヒミカリーです。今日は皆さんお待ちかねのコーネリアスのニューアルバム6996を大特集したいと思ってるんですけれど、ですが私一人で紹介するのも難しいので、今日は誰よりもこのアルバムについて詳しい人がちょっと今通りかかったので今日はその人と一緒に、番組を進めていこうかなと思っているんですけど、今日はだからちょっと今までとは違って、こうダラダラと変な番組になるかもしれないんですけど、楽しみにしていてください。それでは、今夜のオープニングナンバーをそのコーネリアスの人に紹介したい、してもらいたいと思うんですけど。あ、コーネリアスの人です。コーネリアスの、新しいアルバム6996から、6996 A Space Odyssey、続いてムーンウォークです。コーネリアス。
1996アースペースオディセイ、そしてムーンウォーク、コーネリアスでした。結構たくさんあのコーネリアスのアルバムとか特集とかしてくださいっていうハガキがたくさん来てるんですけど。そうなんですか。はい、はい、ちょっと一枚読みたいと思います。これは広島市の伊藤弘香さん、かひみさん、そしてゲストの山田くん、こんばんは。僕これゲスト出ることになってたの。うん、うんうん、この人は勝手にあれなのかな。なんで知ってんの。勝手に気になることがあったので手紙を書きます。コーネリアスのニューアルバム6996のリリース日はレッド・ゼッペリンのデビュー日なんですよ。知ってた。いや違うんだよそれ。え、違うの、うん、ちょっと変わったんだよその日が。あ、そうなの。これは偶然ですか。しかもハードロックを意識してるし、エルマロと会って小山田くんはまたロック魂爆発って感じですごく楽しみ。しかしあのフリッパーズの影なし、狼に化けた小山田くんのライブをしっかり見ようと期待しています。バイバイ。リクエストはコーネリアスの新曲です。今の新曲。今のが新曲です、うん、今日はあ、そうか、新曲っていうか、まあ、アルバムの曲がたくさんかかる、ね、うん、そうですね。僕もハガキが来てた。いや、ここにあったからね、面白いハガキが。あひみさん、はじめまして、はい、私は小沢健二くんが好きで、今、フリッパーズギターの CD を集めています。でも、コーネリアスの CD は1枚も持っていません。それで、この前、ラジオでムーンウォークという歌を聴いて、気に入ったので、コーネリアスをリクエストします。書いてあるよ。名前はね、佐藤真由美さん、青森県の人。いくつ、なんかすごい可愛い絵が描いてあるから、中学生ぐらいの子だ。もう最近僕なんかさ、うん、僕はあの大阪の方でラジオの番組やってるんですけど、ハガキたくさん来るんです。で、小沢、なんか小沢健二くんが好きで、うん、やっぱフリッパーズギターっていうバンドを昔やってたっていうことをなんかどっかで聞きつけたみたいで、最近 CD を買って、うん、で僕のことを知りましたとか言って、で今まではずっと小沢くんがフリッパーズの歌を歌ってるんだと思ってて、小山田って人はおまけだと思ってましたとか。そういうハガキ来るよ。あ、でもね、うん、知らない、フリッパーズギターとか知らなかったとかね、うん、いやそりゃそうでしょう、まあ、言うのはいっぱいある、うん、いやそれはそうだけど、小沢くんのおまけだって思われるのはちょっと寂しいなと思って。おまけの人もレコード出してんですよ。元小沢健二の友達として売り出すっていうことも最近考えてるからね。でも山田くんの番組にも、うん、コーネリアスの人の番組にもそんなの来るんだ、うん、来るよ。いや、たくさんは来ないんだけど、うん、うちの番組はもう本当夜中にやってて、うん、本当に僕毎日その番組やる前にレコード屋さんに行くのね、うん、でレコード屋さんで CD 買うじゃないですか、うん、その買った CD をその番組で初めてかけて、うん、いいねとか言って、でダメだった、ダメだねとか言って、それで終わっちゃうっていう番組なんですよ。だからこの間私が遊びに行ったら全然違うんだ。もうこの番組と全然違うから、うん、もうこうなんかほら NHK だと
硬いっていうわけじゃないんだけど、なんかいろいろほら難しい問題とかをこう抱えながらやっていかないとならないんで、僕も喋るのがなかなか難しいんだけど。え、そうですか。うん、だけど自分の番組だともうただもうビールとか飲みながら、なんかいつも友達、レコード屋で会った友達とか呼んできて、みんなで喋りながら、こうだねっつって、じゃあまた来週っつってやってるような番組だから、あんましね、そう夜中だし、あの小沢くん好きな中学生とかあんま聞いてないっていう、深い時間だし、ハガキとか見せてもらったコアの人が多いよね。コアっていうか、まあたくさんいつも書く人が多い。小沢好きな人もコネリアス、うん、いい曲お願いします。小沢くんありがとう。それじゃあじゃあ次の曲をかけますか。あ、そうですね、はい、じゃあお願いします。じゃあコーネリアスの新しいアルバムに入ってる、はい、ブランニューシーズンという曲です。午前0時55分ちょうどをお知らせします。Thank you.
午前7時ちょうどをお知らせします。今かけた曲はブランニューシーズン、そして続けて1969でいいの？ムッシュカマヤツの場合今カマヤツさんが後ろで何喋ってるのこれ？なんかカマヤツ1969っていう曲がこの LP に入って、これとは別に入ってるんだけど、うん、1969っていうのはまあ、僕が生まれた年で、まあ、この LP のタイトルも6996っていうんだけど、たまたま僕が1969年に起きた出来事っていうのがニュースのアナウンサーが読んでるレコード持ってたのね、うんうん、で、まあ、その曲でなんか僕が作ったオケにそのレコードただ乗っけて1969っていう曲にしたんだけど、うん、まあ、それで69年に起きたこととか釜谷さんとかね、うんちくありそうじゃないですかやっぱねとかウッドストックはとかさ、そうだよ、ね、アポロが月に着いた頃はとかさ、うん、なんか69年ってすごくいろんなことがあった年だよね。チャールズ・マンソン、あ、マンソンもそうだね、オルタモントの悲劇とかね、うん、アポロ、あとなんだっけ、ベトナム戦争とかね、うん、まあ、ウッドストックとか、うん、僕が生まれたっていうの、そうですね、あんま関係ないですねそれで、うん、なんかまあ、知ってそうだから、うん、ムッシュ釜谷さんにこうそういうことをまた日本語でニュースのアナウンス帳に言ってもらおうかなと思ったんだけど、うん、それもなんかつまんないから、なんか二人で椅子に座って、その僕が釜谷さんの69年うんちく話っていうのをこう、うん、聞いて、うん、それをただずっとマイクで1時間ぐらいずっと撮ってたの。1時間も撮ってたの？うん、1時間ぐらいずっと話してたの、うん、でそれを後でテープで聞いて面白かったのを、その1969のオケの一部にコラージュしたっていう。あ、そうなんだ。じゃあまた次にかけようと思うんですけど、これは次はあなたが歌ってるやつですね。そうなんですけど、コーネリアスのレコードでカヒミカリが一曲歌ってもらってるんで一曲半ぐらいか。そうだね、いろいろ中にいろいろ出てくるんだけど、うん、カヒミファンにも買ってもらわなきゃと思ってじゃあじゃあ6996ガールミーツカセットで、コーネリアスです。
6996 Girl Meets Cassette コーネリアスでした。今カヒミカリーが歌ったんですけど、どうでしたか？カヒミカリー。どうでした？私が歌って、良いんじゃないかなと。そう。いや、この曲はね、突然さスタジオに違うことで何か言ったら、うん、歌ってとか言われて、うん、いや、この曲はね、うん、最初に今日一番初めにかけた6996アースペースオデッセイっていう曲で、うん、あのラブタンバリンズのエリちゃんが歌ってる曲と、うん、今のガールミーツカセットっていうのは僕が双子曲のつもりで作ったのね、うん、双子曲っていうか、まあ大体同じ歌詞で、うん、同じメロディーで、うん、違うアレンジでっていう、うん、でまああなたとエリちゃんは昔から友達で、うん、エリー&カリーっていうのもやろうとか言ってたしね、なんか全然進んでなかったし、ね、でなんかそういう偶然双子曲ができちゃったから、うん、なんかそういう全然違うタイプの女の子の、しかも僕じゃない人がね、うん、なんか歌ってたら面白いなと思って、うん、で歌詞の内容、今英語だったからそんなに分かりにくいと思うんだけど、うん、僕のレコード買っていただければ歌詞カードがついているんで。まあエリちゃんと私のは違うんですか？違うんですよ。違うんですよね。エリちゃんは割とさっきの今日一番頭にかかったみたいにして僕のアルバムは始まるんだけど、うん、僕のアルバムって今回やっぱなんかちょっとお話見たくなってて、ストーリーみたいなのがちょっとあって、うんうん、ちょっとそういう最初から最後までこう通して聞いてもらいたいアルバムなんだけど、うん、エリちゃんはまずこの僕のレコードに対してこう紹介するみたいな、イントロデュースするみたいな、うん、このレコードにようこそみたいな感じで、うん、なんかレコードを紹介してるのね、うん、であなたが歌ってたガールミーツカセットっていうのは、うん、もうちょっとこのアルバムの中の登場人物としてこのレコードを紹介しているみたいなことなんですけどね、うん、なんか中休みって感じしな。そうだから B 面 の, あのアナログ版だと A 面の最初がエリちゃんで始まって、うん、B 面の最初がカヒミカリーで始まるっていうのがいいなと思って、うん、エリちゃんとは仲いいんですか？僕いや仲いい。レコーディングのはどういう感じだったの？いや、エリちゃんが犬連れてきて、あ、連れてきたんだ。で、なんか僕が作ったオケ聞いてる横でなんかいきなり大声で歌い出したからマイク持たして、うん、はい、中入ってっつって、うん、そのまま歌ってもらって、うん、オッケーっつって、すぐにオッケーになったんだ。まあ、3、4テイク上手いよね。なんか変わったよね、歌い方、ね、うん、上手くなった。またさらに、うん、あの人はでも多分日本でね、うん、ああいう歌を歌わせたら多分一番なんじゃないかなと思いますけどね。そうですよね。そっか。でもなんか喘息で調子悪いとか言ってたけど、そうね、でもテンションは高かったよ、相変わらず。テンションはね、テンションだけはかなり余計高いんだよね、体が。そうだろうね、調子悪いとか。うん、うん、そうなんだ。じゃあまた次の曲を。次の曲ですか、うん、次の曲なんかカヒミカリーの番組でかけるの嫌なんだけど。なんで？なんで？いや、いいよ。いや、いいよ。いや、あの2曲続けてかける。うん、今度私、うん、私さ、この曲さ、うん、知らなくて、うん、小山田くんが作ったんだと思って、もう天才だわとかって思ったらいや、俺が作ったんだよ。あ、そうですよね、うん、そうなんですけどね。ただあのそれでしょ、ビバルディの四季のこと言ってるんでしょ、うん、そうそうそう。今回はクラシックにも挑戦してみました。なんかさ、小西さん、ピチカート5の小西さんもさ、うん、なんかクラシックが今なんか凝ってるって言ってたよ。え、クラシック、うん、本当に、うん、俺はただこれ冗談なんでしょ。いや、冗談っていうか、うん、真面目 だけど、ね、なんで ビバルディなんて知ってたの？いや、なんかヘビメタが始まる時ってさ、なんかクラシックの大げさみたいな曲でドガーンって始まるじゃん、うん、だからなんかクラシックのそういう違う曲で弦のストリングスの人呼んだ時に、うん、なんかクラシックの怖いやつでなんか恐ろしいやつでパッてできるやつないですかつって、でクラシックの人ってさ譜面とか見ないとできない人多いじゃん。だけどなんか合わせることができるのがあって、うん、で、あ、ビバルディの四季って違うじゃん、これ普通の春のパートとかだとさ、うん、全然違うけど、これは夏の嵐のパートのところをやってもらって、うん、でそこからこうヘビーメタルサンダーっていう曲につながるんです。素晴らしい。じゃあ2曲、まあ、そうですね、はい、じゃあコンチェルトナンバー3 From the Four Seasons。
これはビバルディのカバーで続いて、コーネリアスのヘビーメタルサンダーです。Thank you.
ェルトナンバー3フロームザシー、フロームザフォーシーズンズ、そしてヘビーメタルサンダーコーネリアスでした。なんか今回のジャケットすっごい、なんかサンプルっていうんだっけ、うん、見せてもらったらすごく豪華だったんだけど、うん、ジャケットから何からもう今回まずそのムーンウォークってやつがカセットで、あ、なんかね、うん、9色のカセットで、もそれずるくないですか、なんでだって200円だし、絶対買っちゃうもん、うん、だからいいじゃん、まあね、絶対買わせるために作ってんだもんそんなの、まあね、あとはまあね、ジャケットはもう50ページのアートワークがついて、うん、すごいよね、ピンクのビニールジャケットで作った、うん、それは初回、初回のみだから皆さん買いに行ってください。なんかなくなっちゃいますから、私の写真も、ん、私が撮ったり下ろしの、カヒミカリーさんが撮った、あの撮った猫の写真がそれだけを知り方はこの、うん、カヒミカリーのファンの人は、うん、じゃあ次の曲に、あ、もう次ですか、はい、次最後の、あ、最後じゃないや、割とこれはアルバムの最後の方に入ってる曲なんだけど、うん、タイトルは長い曲ですね、うん、長い曲で僕はかなり気に入ってるな、うん、わかんない、カヒミ、うん、いや、いいです、はい、ロック96です、we'll be right back.
コーネリアスのニューアルバム69-96 の中からロック96コーネリアスでした。ここで96って掛け算みたいだね。あ、そうですね、うん、来週の11月3日のミュージックパイロットは、あの文化の日による特別番組のためにお休みになるんですけど、その代わりといっては何ですか、11月10日の放送では、あの今日はコーネリアスの人が偶然来てくれたんですけど、10日はゲストに小山田圭吾さんを改めてお迎えして、山田さん選曲によるミュージックパイロットをお送りする予定なので、どうぞお楽しみ。ではあのもう最後の曲なんですけど、これは山田くんの、ちょっと待って何もう最後の曲なんですけど、これはコーネリアスの人の新しいアルバムの、コーネリアスの人じゃないコーネリアスの新しいアルバムだそうですね、うん、の一番最後の曲、いや一番最後じゃないんですけど、え、あ、そうですね、最後の方に書い仮の最後の曲なんですけど、そうですね、じゃあその曲名をお願いします。コーネリアスでワールドエンドハミング、はい、ワールズエンドハミング、ごめんなさいじゃあおやすみなさい。